面の彼があなたにだけは分かってほしい本当の気持ちとは。1、本音を伝えたいのに言葉にできない。彼はあなたを大切に思うほど、どう伝えればいいのか分からなくなることも。考えすぎてしまい、結局うまく言葉にできずに誤解されることも。2、強がって見えるけどとても繊細。一見クールで平気そうに見えても、彼の心はとってもナイーブで傷つきやすい。でもその弱さを見せるのが怖くて、あえて強い自分を演じてしまうことも。3、プライドが邪魔して素直になれない。本当はもっと素直になりたいのに、弱いところを見せたくないというプライドが邪魔してしまうことも。それは決して冷たいわけではなく、あなたに嫌われたくないという深い愛情の裏返しなんです。以上、彼は不器用だけど心の奥ではあなたを思っています。あなたがそっと受け止めてあげることで、彼は少しずつ心を開き、本当の自分を見せてくれるようになりますよ。